よいしょ。ただいま、2015年11月の5日、だいたい午後の2時ぐらいとなっております。今日の天気は綺麗な青空、雲が綺麗ですね。では本日飛ばしていく機体はこれ、なんと模型飛行機です。約20年以上前、多分30年前にありましたね、これね。30年前に多分小学校の時に初めて買った機体はこれです。全長全幅、全長が約、470ミリ、全幅が500ミリ、全幅が500ミリという機体です。ユニオンモデルの、ユニオン号 A 級です。中級者向けの、機体となっております。こちら、完成して、とりあえず先ほどテストフライトをしてきました。一応飛んだんで、今から撮影を始めてまいりたいと思います。よいしょ。だいぶ、翼子、翼の紙に、切り抜きついちゃったんで、だいぶ、張りが良すぎて、主翼をだいぶ後ろに持ってきました。重心位置をかなり後ろに持ってきても飛ぶような形になってます。あと、動力用のゴムにはだいぶシャンプーを塗ったんで巻く数は巻けると思います。では早速、飛ばしてまいりましょう。よいしょ。サングラス、メガネのここに小型カメラを貼り付けて、よいしょ。飛んでいいかな。よいしょ。さて、これが機体です。A 級ユニオン号、全長470ミリ、全幅500ミリ。先ほど、テストフライト、多分30分ぐらいじっくりかけてテストフライトしたんで、よく飛ぶと思います。今日は風が非常に穏やかって言いますか、全くの無風です。まず巻いていきます。よーく巻いて、コブがこれぐらいになるまで巻いて、こんなもんで飛ぶかな。よいしょ。よいしょ、よいしょ。こんなもん多分いいですね。これぐらいにしときましょう。10センチここなんですけども、だいぶ後ろに行ってますね。これでも飛ぶみたいです。では飛ばしてきます。レッツ、進路クリア、シグナルグリーン、発進。よいしょ。こんな感じです。ちょっと左に旋回。よいしょ。それもう一回。やべ。プロペラの軸がちょっと、曲がっちゃいましたね。もう一回巻いてきます。よいしょ、よいしょ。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 よい
これ A 級なんで、そんなに高くも飛ばないし、航続距離もそんなないんですが、B 級になると、もう相当、飛びますね、あれは。高さも出ますし、あと、フライト時間もかなり長くなります。この機体実は、30年前に買った際には400円ぐらいで買えたんですが、今買うと800円ぐらいまで値上がりしてます。ではもう一回飛ばします。シグナルグリーン、進路クリア、レッツフライト。こんな感じです。いかがでしょう。やば、どう突っ込む。よいしょ、よいしょ。もうちょっと出力後ろでいいのかな。まだ後ろでいいのかな、出力。こんなもんでいいかな。さてさて、もう一回飛ばしてまいりましょう。こんな感じで。よいしょよいしょよいしょ。この機体、そう、小学生の頃に、もう30年ぐらい前なんですけどね、400円で買ったのを、初めて作った機体はこれでした。飛ばなかったですね。
今本気出して作ると、この機体がこれぐらい飛ぶんだぞっていう。で B 級も今、B 級のペガサス号を作るんですが、ちょっと待ってません。よいしょ。あと、フェニックス号とかありますよね。A 級と B 級のフェニックス。もう作ったことあったっけな、そういえば。よいしょ。こんなもんでいいや。少し主翼を後ろに下げたんで、多分、よく飛ぶんじゃないかと。レッツフライト。こんな感じです。係長、ちょっと上行き過ぎたかな。やば。どこまで飛ぶやば。おー、危ねえ。よいしょ。さてと、まだ飛ばしてきますよ。A 級でこんだけ飛ぶんだから B 級になったら、もっと高く、もっと遠くに飛んじゃいますね。この球場でじゃあ多分、狭いかな。向こうの一つの球場があるんで、そっちに行けば飛ばせるかと思います。今、平日のど昼間なんで人はいませんが、夕方になるとだいぶ人が来ちゃうんで飛ばせませんね。よいしょ。こんな感じかな。泡に巻きすぎちゃうとまた端っこまで行っちゃうかな。よし、これタイヤ合わせます。よいしょ。小学生でも来たかな。あ、トモホスか。では、レッツフライト。よいしょ。ああ、上昇しすぎた。まだ主翼後ろでいいみたいですね。もっと主翼後ろでいいみたい。こんな感じかな。さすがに太陽に向かって飛ばすのはちょっと疲れるんで、もうちょっと日陰から飛ばしましょうか。今日もう11月なんですけども、11月だよね。今日11月9日5日なんですけども、相当暑いです。T シャツの上からセーター着た状態で、これでいいかと思ったら暑いですね。天気ポカポカです。よいしょ。よいしょ。こんなもんかな。ちょっと弱めに巻いておきましょうか。これで、向こうまで飛ぶか。レッツフライト。よいしょ。どうだ。おお、高く飛ぶな。やばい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 。おお。ちょっと左に旋回しましたね、今ね。よいしょ。さっき右に旋回したんで少し直したんですけど、ちょっと左に旋回しちゃったかな。プロペラの軸が少し曲がりましたね。もう一回飛ばしてきます。カメラちゃんと動いてるかな。カメラ動いてますね。よいしょ。まだ巻いてきますね。よいしょ。こんなもんで。こうやって巻いて、これぐらいでいいかな。よいしょ。レッツフライト。こんな感じ飛ばす。ちょっと頭から突っ込んじゃうね。なんだろう。とりあえず A 級では、A 級は初級者もしくは中級者が A 級でしたっけ。上級者、最上級者向けが B 級。で、C 級がグライダーでしたっけ。とりあえずもう一回飛ばしたら、とりあえず一旦終了してみます。よいしょ。よいしょ。こんなものかな。よいしょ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 。
よいしょ。よいしょよいしょよいしょ。ほんと今日穏やかな天気ですね。もうちょっと負ける。こんなもんでいいや。オッケー。よいしょ。シグナルグリーン、進路クリア。発進。よいしょ。飛ぶ。頭から突っ込むね。もうちょっと頭から突っ込まないように、主翼を後ろにしたいと思います。もうちょっと主翼後ろ。こんだけ後ろになってもいいんだ。よいしょ。よいしょよいしょ。こんだけ後ろに持ってって、もう一回か。だいぶ主翼を後ろに持ってきてますけど、これでもう一回飛ばしていきます。さあ、もうちょっと上に上がりすぎかなっていう。よいしょ、よいしょ。よいしょ、よいしょ。こんなもんでいいや。よいしょ。ではもう一回飛ばしていきます。2フライト。こんな感じで飛んでます。おお、綺麗に。突っ込むときは頭から突っ込みますね。よいしょ。見事にひっくり返ってますわ。さて、ではこれにて、本日の YouTube の、動画は一旦終了して、この後ツイキャスの生配信してまいりたいと思います。それでは、本日2015年、5月の、5日午後2時、収録、これにて、終了いたします。ではまたの閲覧を待っております。よいしょ。アウト。